とさ、西田愛です。このシーズンは結婚式がやっぱ1年の中でも多くなるシーズンなんですよね。ジューンブライドっていう言葉もあるぐらいですし、そんなわけで今日はなんかそういう結婚式にちなんだ曲歌いたいなと思って、福山雅治さんの家族になろうよを、今日もちょっと湯川さんの力を借りて歌ってみたいなと思います。これはもういろんな世代、そしていろんな立場の人、新郎から新婦から、そしてその新郎新婦の親御さんからも、いろんな目線でね、気持ちがそれぞれに感じることがある一曲じゃないかなと思います。いい曲ですよね。いや、歌ってみるね。家族になろうよ。100年経っても好きでいてね、みんなの前で困らせたり、それでも隣で笑ってくれて、選んでくれてありがとう。どれほど深く信じ合ってもわからないこともあるでしょう。その孤独と寄り添い生きることが愛するということかもしれないから、いつかお父さんみたいに大きな背中で、いつかお母さんみたいに静かな優しさで、どんなことも越えてゆける家族になろうよ。いつかあなたの笑顔によく似た男のこと、いつか私と同じ泣き虫な女のこと、どんなことも越えてゆける家族になろうよ。あなたとなら生きてゆける幸せになろうよ。結婚された皆さん、ご結婚おめでとうございます。家族が増えた皆さん、おめでとうございます。近くにいる人を大切に、幸せな、一日一日を過ごしてください。